千切りの生姜ね。ここがうまいのよ。はい、どうも、料理の兄さん、リシです。今日はですね、時間のかかる炊き込みご飯、僕ね、意外と炊き込みご飯のレシピはいっぱいあるんですけども、あんまりね、YouTube でやってなかったんですよね。それはなんでかっていうと、炊き込むのにめちゃめちゃ時間がかかるからです。最近、最初に収録して後で食べるとこだけやればいいっていうことにね、なんと私気づいちゃったんですよ。で、これのいいところは、他の撮影やってる途中に炊き上げてくれると。悪い点はですね、この炊き込んでる間に一発二発動画を撮るので、食べる時には3本目のテンションになってるってことですね。炊いていきますまでは僕シラフだと思うぞ。じゃあ食べますってなった時にはベロベロな危険性がありますね。皆さん気をつけてくださいね。まあ、炊き込んだら終わりなので、そこで切ってもいいですから。でもね、食べるとこも見てほしい。この動画はですね、食べる時にめちゃめちゃ重要なこと言ったりするんで、僕炊き込み牛めしやっていきたいと思います。リュウジのバズレシピ。はい、じゃあですね、材料説明いきます。まあ、これですね、まずお米1合分。はい、だから今回はまあ軽く2人前ぐらいで、もっと食べたい方は2合分やってもいいです。はい、3合分でもいけるかな。そうするとまあ肉いっぱいになっちゃうんですけども、まあなんとか炊き上がりますんで、3合ぐらいにしといてください。5合炊きのもので5合の炊き込みご飯を入れると失敗するっていうのが定説なので、はい、5合炊きのものだったらやれて3合なので、皆さんあんまり炊き込みご飯は具をいっぱいやるのはやめてください。はい、5合炊きで3合ですよ、皆さん。はい、5合炊きで5合やっちゃうと失敗しますからね。生煮えになっちゃいます。はい、ということで今回ですね、生米、1合で、牛肉なんですけど、150g 使います。これですね、牛肉は国産じゃなくて海外産のもので、でもね、油がこう多いのがいいです。はい、なんだ、もうなんか語彙力がなくなってる。生姜です、 5g。 あとね、小ネギと紅生姜トッピングの時に使いますんで、はい、で、詳しい材料は概要欄ということで、炊き込み牛めしね、作っていきたいと思うんですけど、流暢にね、説明をしていきたいんですよ、皆さんに。語彙力が詰まっている段階で皆さん失礼だと思いますんで、だから僕も本気を出していきます。はい、本気を出して。いいですね、やっぱり僕の動画これがないとね、もうスポンサーさんにの動画とか飲むなって言われたら、もうすいません、僕のチャンネルは飲まないとやってらんないので、無理ですって言って断ってますすいません、スポンサーさん。ということで乾杯。はあ、やる気が出てくる。もう炊き込めるよ、牛なんていくらでも炊き込んでやるよ俺が。ということでやっていきたいと思います。今回ね、めちゃめちゃ簡単です。刻むのは生姜だけ。ね。生姜ねえなっていう感じでね。はい。スタッフのね、ため息が、こうやって来ているぞ。スタッフのため息が。俺だって逆線がねえのに一生懸命やってるんですよ、皆さん。明るい気持ちで、真剣にやってるんですよ、俺も。はい。米ね、米洗いますよ。はい。はい、じゃあ、米はね、ざっと洗いました。鍋入れていきます。まあ、僕なんかね、この炊飯器で洗っちゃったりするんですけども、まあ、これはどちらでもいいです。3倍希釈のめんつゆですね。大さじ2と半分。3倍希釈、僕が使ってるのはいつもね、山さんの昆布つゆ。これ使って、これ美味しいですからね。これを大さじ1と2と半分。いえ。大さじ1の酒。はい。小さじ2のシュガーです。シュガー。さらにね、お醤油です。小さじ2杯。小さじ2のお醤油ですね。ちょっとね、甘めに設定します、これ。甘めで、ちょっとパンチのある味。ちょっとね、混ぜていきましょう、これ。はい。この線まで、はい。これ1合なので、1合のこの、ここの線までね、水を入れていくんですね。これはね、計量カップかなんかに入れて、ちょっとずつ入れていった方がいいです。はい、入れていきまーす。ほいたら、牛肉。ね、これとかでかいじゃないですか。手でちぎる。手でちぎって入れる。そうすると牛肉は切らなくていいからね。生姜だけ切ったまな板であればね、さっと流すだけで大丈夫ですから、これね。牛肉切るとね、よく洗わないといけないからね。できるだけちぎる。ちぎりましょう。はい、オッケー。千切りの生姜ね。これを入れると香りが非常に良くなりますんで。で、この料理はですね、牛丼を炊き込んで作るっていうコンセプトなんで、味付けはね、結構牛丼っぽくなってます。牛丼はつゆだくとかにするじゃないですか。つゆをぶっかけるじゃないですか。でもこれは米に汁を吸わせるんですね。はい、牛の旨味も全部吸わせる、これがポイントになってきます。で、これを炊飯器に入れて、もう炊飯を押すだけ。炊き込みモードとかそんなしない。ということで2本目の動画を撮ってきますんで、これを開けるときは僕の酔っ払い具合に、まあ、多分そんな酔っ払ってないと思うんですよ。言うてね、この1本ぐらいでそんな酔わないので、はい、大丈夫だと思います。じゃあ、皆様、また会いましょう。はい、ということでですね、あれが炊き上がりましたんで、ちょっと、
当てたら、ワンプン。これで、そしてですね、混ぜてください。混ぜるとほら、見て、カメラ見てる、こおこげ、ほら見て、これちょっと焦げてもわかるでしょ。ここがうまいのよ。ここがこれね、ちょっとね、混ぜていただいて、これ糖分が結構入ってますからね。おこげできんですよ、これ皆さん。これ盛り付けていきます。これでおこげですよ、これで。おこげと小ネギ、小ネギを全体的に散らします。はい、そしてこれ紅生姜、牛飯には紅生姜です皆さん。これをね、持ってあげてください。こうやって生えますから。そして味も良くなる。いいですね。ということで、こちらでですね、炊き込み牛飯の完成でございます。はい、ではできました。食べていきたいと思います。いただきます。これと牛飯が交わると思うとたまんねえなぁ、今から。ということで、いただきたいと思います。いただきます。牛はこうですよ。いきます。おう、なお最高ですね、この味付け。紅生姜も一緒にいきましょう。これうまいって。旨味がギュッとこの米に詰まってんすよね。これはね、牛丼じゃできないんすよ。炊き込み牛飯だからできるこの味わいなんですね。だから水っぽくないんですよ。全部美味しい汁を全部吸収してくれてるの。裏技があるぞ、これ裏技。このゲームね、必勝法がある。このゲームの必勝法、それはマヨネーズです。そして七味です。ここに背徳のマヨネーズ、甲骨の七味、最高の牛飯となるのだ。マヨネーズ乗ったコロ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 やつ。しかもおこげも、おこげも乗ってる。おこげも乗ってる。ここ、ここ絶対おいしい。ここ絶対美味しい。あのね、これはね、至高シリーズに匹敵するよこれね。とにかくね、この牛飯マヨネーズ合うんだよね、これね。普通の牛丼もマヨネーズ合わないんですよ、あんまり。でもね、この炊き込み牛飯はこのね、マヨネーズ合うんですよ、これでね。脂身がね、足されてね、美味しいんだ、これが、ほんとに。七味の香りと辛みもね、なんとか効いてきて、これはね、飲めない理由じゃいられない。あー、うめえ、これほんとに。これはまさに悪魔の商業です。ということで皆さん、ぜひやってみてください。地上波のことはね、うちの家族とか言ってくるんですけどね、YouTube にはね、あんまり触れられてないっていうね。はい、あんまり触れられてない。もしかして見るの嫌なのかもしれないですね、 YouTube はね。はい。そのぜひ、僕の血縁関係の皆様、友人関係の皆様、見て見ぬふりをしてくださいね。